生まれてきたことにちょっと悲しいのがあるじゃないですか。 その人はもうこういう人生しか選べないっていうか、居場所がそこしかない、うんうん、その暗黒街っていうかそこにしかいないっていうキャラクターのそういう悲しみと、その人間関係とか敵と味方とその裏切りの美学とか、なんかそういうのがテーマで書かれた、あの一応なんかマフィアっていう言葉を使っていいんですか分かんないけど、そういうのをモチーフにしてるスタンドバトルですね。だからあんまり、うん、まあ男は重要ですね。どっちかというと美しい男たち、うんうん、その美しい男、はい、まあ女性もいたりしますけど、まあ、いますけども、うん、美しい男たちを描くっていうのがなんかメインですかね、うん、その滅びの美学とか、うん、なんかそこにしか生きられない人たち、うん、ジョルノもあのこの丸い髪型はダビデが、ダビデ像っていうそのミケランジェロ あの彫刻があるんだけど、有名なあの辺のこの辺のこのカールから撮ってるっていうか、うん、そういうデザインですよね。あとこの辺の羽とかもこう、ああいう全部イタリアのなんかイタリアのそういう彫刻とかモチーフから美術館とか、あもうもちろんそうですね。だからみんなキャラクター彫刻とかファッションなんかも全部そういう風なローマの感じにしたいっていう、イタリアのなんかこうかっこいい人たちっていうか、でも歴史とかなんかこうそういう悲しみも背負ってるような、まあもう本当たくさんいますけど、僕は書いてて楽しかったのはミスターですね。あのスタンドとかね、銃からこうスタンドが出てくるやつとか大好き。ミスターはなんか肯定的ですよね、まず、うん、なんかあんまりこう自分はそれでいいみたいな、うん、で忠実で、うん、なんか迷いがないですよね。いいですね。暗殺チームはやっぱプロシュートの兄貴かな、うん、兄貴ですね、あの弟とあの兄弟関係が別紙ですね、あの辺なんかいいですね、うん、あの会話がなんかこう兄弟分のあの辺で、まあ、あのスタンドもこうどんどん年取っていくとか、うん、なんか面白いなって思いました。あの書いててね、自分で僕があの嫌いなキャラクターはほとんどどんな悪役でも好きですから、うん、ここなんかギャングスタラップにしたかったんだけど、ちょっともう、うん、ゆっくりめの歌の歌い うまい、そうそう、まあそのジョデシー、なんかね、ジョデシーのメンバーにジョジョっているんですよ。今いますね。まあそういうのもあるのかなって思いますけど、選ばせていただきました。まあ元気に過ごして、ジョジョの奇妙な冒険を楽しんでいただきたいと思います。ジョジョの奇妙な冒険、これからも漫画もアニメもまだまだたくさん新しいキャラクター出てきますので、楽しみにして、お元気に過ごしてください。